熊本県阿蘇の下神社は古くから下除け祈願の下鬼神事で知られています。毎年8月19日日滝殿で乙女入りと呼ばれる火入れ神事から始まり、10月16日の乙女上げまで59日間作物の収穫期を迎える晩秋に早霜が降りないよう、氏子たちが2人1組で昼も夜も日滝室で薪を焚き、霜除けの祈願を続けます。昭和30年代までは日滝乙女に選ばれた娘はこの日滝殿で海添え役の祖母と一緒に寝起きし、一人で霜除け祈願の火を焚き続けたのです。当時は教師がこの日滝殿にやってきて授業を行っていました。2009年日滝神事が始まって一月ほど経った9月26日日滝殿が突然全焼しました。幸いにもご神体は無事でした。氏子たちは伝統の日滝神事を絶やしてはならないと、隣の神楽殿の土間を利用して残っていた種火を移し、そこで日滝祈願を続けました。国の無形民俗文化財にも指定されている伝統の日滝神事を絶やさないために、氏子たちは直ちに日滝殿の復興規制会を結成しました。3枚、そんなに入れとない、持っていけば俺これ一緒に言ってこういうあるんですけど、それとまあ夫婦でですね、奥さんは奥さん、自分は自分という形で復興に向けての氏子たちの募金集めの取り組みは農作業の傍ら半年間も続き、会議は19回にも及びました。一方、国や県市役所に働きかけていた復興助成金も年度末には目処がついてきました。多額の復興資金が必要なため、下神社境内の御神木も日滝殿の建築材として利用することになりました。4月23日募金集めの目処も立ち、ようやく日滝殿の起工式を迎えることができました。清め払い、起工式に臨んだ氏子たちの安堵が感じられます。玉串奉天、7月上旬日滝殿の工事は順調に進んでいます。上の方までちょっと天井を張ってからですね、それからまあちょっと一番上の吹き抜けのところにですね、まあ600パイぐらいのまあダクトを持っていって、それから煙を出すようにまあ工夫をしている。今度は大丈夫でしょうかね。はい、今度は大丈夫です。8月4日氏子たちが待ちに待った日滝殿の落成式です。この日滝殿復興には行政側の助成金も合わせて
2000万円猶予の多額な経費を要しました。阿蘇西方高等学校生徒会部のあなた方は下神社北木殿復興事業の重要性を理解され、地域の伝統文化の継承を積極的に受け止め、自発的に保健活動を実施、その氏子たちの必死の募金集めはもちろんのこと、地元の高校生なども熱心に活動しました。ありがとうございます。志賀さんどうも。ありがとうございます。お世話になりました。立派にできました。8月19日阿蘇下神社周囲の水田では立派な稲が穂を出しています。今年も日滝神事が始まりました。有史以来続けられてきたという下神社の日滝神事は、これからも氏子たちの手で歴史を刻みながら続きます。